はい、都城オステオパシー治療院の海老原貴弘です。動画をご覧いただきありがとうございます。今回は白米と無洗米のどちらが栄養面で優秀なのかという話をさせていただきたいと思います。この動画を見ていただくことで白米と無洗米のどちらを選んだら良いかというのが分かります。これは分子整合医学に基づく信頼性の高い内容になります。で、このチャンネルでは健康について必要な食事とか生活習慣の情報とか、自分で痛みをケアできるストレッチなどのセルフケアや運動の方法などをお伝えしていますので、ぜひ今すぐチャンネル登録をお願いします。で、昨日はですね、白米ではなくて玄米とかぶずき米とか雑穀米の方が優秀で、その中でもぶずき米が優れていますよっていう、その理由についてお伝えさせていただきました。ですからですね、白米よりも無洗米よりも玄米とかぶずき米とか雑穀米の方が健康とか美容とかダイエットの面から見るととても優れているので、もしもそちらを食べられる方は白米とか無洗米ではなくてそちらを選んだ方がいいんですけども、ただ昨日の動画をですねアップした後の感想で、どうしても玄米とかぶずき米や雑穀米は味や食感が合わないとか、安く手に入れられる方法がなくてコストが高くなってしまうとか、そもそも手に入れるのが面倒という意見もあったので、今回はせめて白米とですね無洗米の優秀な方を選んでいただくということで、少しでも栄養面を上げていただければいいなという思いで作った動画になります。で、まず無洗米が何なのかを知らない方もいると思いますので、まずは無洗米について、白米との違いについてお伝えします。で、お米はですね、玄米の状態からぬか層と胚芽を取り除いたものなんですけども、白米の状態ではまだ肌ぬかと呼ばれている粘着性の高いぬかが残っていて、肌ぬかを取り除かずにご飯を炊いてしまうとぬか臭くなってしまうんですね。肌ぬかは水に溶ける性質があって、お米を炊く前に洗うのはこの肌ぬかを取り除くためなんですね。で、対して無洗米はその肌ぬかをあらかじめ工場で取り除いたお米になります。ですから洗う必要がないので簡単にご飯を炊くことができるんです。で、白米と無洗米の違いを無洗米のメリットデメリットという形でご説明していきます。で、まずはメリットからなんですけども、なんといっても洗わなくていいということですよね。で、慣れた人なら気にならないとは思うんですけども、私はですね、3回は研ぎ洗いをしていますので、研ぎ洗いをする時間が3分から5分はかかるんですね。ですので時間的な節約と、そして研ぎ洗いで使う水の節約になります。で、また無洗米では研ぎ汁が出ないですので環境負荷が少ないという点があります。で、お米の研ぎ汁にはリン酸や窒素という物質が含まれていて、水質汚染とか排水口の劣化などの原因になってしまうんですね。で、洗わないことによるメリットで私が特に重要視しているのは、お米の栄養素が失われないことなんです。で、お米はですね、白米の周りのぬか層や胚芽に多くの栄養素が集中しているんですけども、それらを取り除いた白米でもまだビタミンがかろうじて残っている状態なんですね。で、しかしそのビタミンをですね、なくしてしまう行為があります。それがお米を研ぐっていうことなんですね。で、お米を研ぐことで水溶性ビタミンといって水に溶ける性質のあるビタミンが研ぎ汁に溶け出して失われてしまうんです。で、お米に含まれている水溶性ビタミンはビタミン B 群とナイアシンで、白米に比べて無洗米で炊いた ご飯はこれらの水溶性ビタミンの量が約2倍あるというデータがあるんです。で、ただし無洗米の精米方法によっては栄養素が失われている場合もありますので注意が必要になります。で、無洗米の精米方法は肌ぬかの粘着力を利用して除去するぬか式と、肌ぬかと水が混ざった研ぎ汁をタピオカのでんぷんでですね、吸着するタピオカ式、そして肌ぬかを水で洗い落として、そして乾燥させる水洗い式などがあります。で、この3つの方法のうちタピオカ式と水洗い式はどちらもお米に水分を与えて、そして奪うため水溶性ビタミンが失われてしまいますので、もし無洗米を選ばれるのであればぬか式のものを選ぶようにしましょう。で、また無洗米の場合には肌ぬかがない分だけ重量が軽くなっているんですね。ですので白米と同じ計量カップの量でもお米の占める割合が多くなります。ですから水分量を白米と同じにしてしまうと硬くなってしまいますので、少し水分量を多めにしてあげる必要があるんです。で、お米の硬さはですね、好みにもよるんですけども、だいたいお米1カップにつき大さじ1から2杯程度の水を増やしてあげると美味しく炊くことができます。で、また炊飯器によっては無洗米コースというのがあって、簡単に調節できるものもあるんですね。で、無洗米のデメリットなんですけども、これはですね、無洗米の方が価格が少し高いとか美味しく炊けないという意見があるんです。ですが、まずコストの面から見ると、無洗米はですね、先ほどお話ししたように肌ぬかがない分
白米とですね、同じ量の無洗米だと約 4% 多めに入っているってことになるんです。ですから、白米と同じ量でもし同じ値段の無洗米があれば逆にお得になりますし、白米よりも 4% 高い価格であればコスパは同じということになるんですね。ただし 4% 以上 5% を超えるぐらいの価格差があるような状態だと無洗米の方が高いということになってしまいます。で、上手に炊けないっていう場合にはですね、水分量が間違っているケースが多いです。無洗米の場合にはお米の普通の1カップでも肌ぬかが入っていない分、その分お米の量が多くなるんですよね。ですから通常よりも入れる必要があるんです。ただしですね、無洗米には無洗米専用のカップなどもありますので、その専用のカップで取ってもらった1カップだったら白米と同じ量の水で大丈夫です。ですので白米とですね、無洗米を比べるのであれば無洗米の方がお得、そして優れているということになります。ただし最初に説明した通り、玄米とかぶずき米とか雑穀米の方が栄養面ではすごく優れていますので、もしもそちらを取れる方は玄米とかぶずき米とか雑穀米にチャレンジしてみましょう。そして昨日の動画、白米と玄米、ぶずき米、雑穀米を比較した動画をまだご覧になっていない方は、そちらの動画もぜひご覧ください。はい、今回は白米と無洗米のどちらが栄養面で優秀なのかという話をさせていただきました。もし私の治療院とかファスティングにご興味のある方は、下の説明欄にホームページのリンクを載せておきますので、そちらからホームページをご覧ください。今回も動画をご覧いただきありがとうございました。最後まで動画をご覧いただきありがとうございました。もしこの動画が少しでも役に立ったなと思われた方は、下のグッドボタンとこちらのチャンネル登録をお願いします。私の治療院やファスティングにご興味のある方は、下の説明欄にホームページのリンクがありますので、そちらからホームページをご確認ください。もし質問やこのような動画を欲しいなというリクエストなどがあれば、ホームページの方にお問い合わせフォームがありますので、そちらからお問い合わせください。それでは次回の動画もお楽しみに。バイバイ。